はいろんな生き物がいるんですが、ムツゴロウだとかいろんな。マングローブは枯れてませんね。常緑樹です。一年中青々とこういうふうに葉を出たり全部違います。これを呼吸根と言います。沿岸にあって水に困りません。種類木の根元まで降りてくるカニクイさん、カニを食べる、それから新芽だけを食べるリンクの木の高いところに、それからコツメカワウソ、それから水オオトカゲ、ワインと間違えるぐらい大きいものです。しかし1週間から10日すると垂直になって流れていきます。そして根が生えて浅瀬に漂流していって、そこで根が絡み自生します。あ、カワセミ、ほら、あれが茶羽根紅発祥瓶、今飛んでってますね。大体みんな遠くから見てるとね、これを通過した後に今度はこの島最大の大きな鍾乳洞に行きます。鍾乳洞、もうちょっと行ってから出口に向かって撮ると面白い写真が撮れます。そうなんですか。みんな来ちゃってます。
morning.から美味しいレストランに行くとオキドリアって店ありますから、そこでいろんなロブスターにしてもマディクラブにしてもシーフードの中華風シーフードで、日本語のメニューも置いてますから、でここは安いですよ他と比べて、そういうものがありますから。